はい、どうもネングシューターと申します。今回も龍禅最前線続きをやってまいりましょう。現在ですね、陳龍がちょっと危ないですね。北からは炎章、南から曹操といった感じで攻められております。ここ攻められてしまうとですね、牧羊孤立でちょっとやりづらいですね。私たち行に行ってね、鉄壁の章をちょっと漁りたいんですけども、そういったことがちょっと難しくなってしまう。さて、間に合うでしょうか。本日も楽しくゲームをやってまいりましょう。おそらくですね、炎章軍は投石台で結構手こずると思いますね。あららららら、あら、引いちゃうんですか、引いちゃうんですか。なんだろう、ここに一旦集まるようです。うん、そして炎章軍このルートで来ますか。このルートで来ると投石台が少ない、狙っておりますね。さて、巨著天威だ、当たりますね。もう龍神が龍体に接している。大丈夫かこれは。いけるのかい。おっと、龍体は引いた。うん、そして巨著対龍神だ。うん、来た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 、我らが龍禅。うん、ちょっと待った、これまた来てるじゃねえか。うひょー、これきついな。これちょっと戻るか。ここは龍禅と龍神に任して、いや、あんまり任せられないんだけど。で、炎章は引いてる模様。なかなか厳しい戦いを挑んできますね。どっちだこれ、どっちだ。龍禅だすぐ来たな、食いついてきた。これはやばいぞブロック30に上がった龍禅対巨長は97、一騎打ち持ちでございます。正々堂々参ります。勝てるのかい。いけ。おっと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 、生きてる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 。2号か、そうか。いや、でも頑張ったな。巨長相手にね、飛ばなかったんだ。さあ、巨長を追うんだ、そのまま。さあ、巨長もう一発やってくるかな。もう一発やってきたら来たで、ちょっと、よしよしよし、ちょ、ストップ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 、激励、士気を上げとかないとまずいのでございます。激励してもう一発来た。いやー、これは持つかな、式半分ぐらい。さあ来た、第2ラウンド。キャッチャー98 98だからね、これ飛ばないだけすごいよね。覚悟はよろしいですか。今度こそぶっ倒してやるぞ。いけ。あ、飛んだ、2発目は飛んだか。いやー、大丈夫大丈夫、まだ立てる。あー、ギリギリだな、これもうダメだな。しかし龍禅武力上昇18、皮1枚だぜ。これはもう壊滅だ。ある、士気上昇、士気上昇ないか。終わったな。ちょっと龍神ね、激励かましてほしいけど。さてさて、生き残れるかな龍禅先生、どうですか。あー、壊滅間近、壊滅間近だこれは。おー、生きた生きた生きた、すげえ生きた、生きてまた追っかけてる。アホかあいつ、激励かけてもらえねえし、こちらを。これ以上士気が持たんとか言いながら山登ろうとしてから怖えな。いや、それ以上は無理だ、それ以上は無理。一回入場した方がいい、勇敢すぎるだろう。うん、そしてこちら間に合うかな。とりあえず押さえときたいところですね。龍禅間に合うかどうかがね、微妙ですけどね。龍神で道作っとけばどうか。あとは士気上昇ないですか。決済補充じゃないんだよな、残念。おっと、接するかというところ。うんうんうん、おお、龍禅入場しましたね。敵を捕らえた光獣、光獣は解放。忘れません、忘れるなよ、負けろよ。巨長は逃げていく。勝敗一回攻めた方がいいですね。あの勝敗の7万がいる限り、ちょっと牧羊がね、何回も攻撃されて鬱陶しいですね。黙らせましょう、我らが龍禅砲を食らわしてやろう。うん、曹操軍どうするんだろう。これ勝敗から出てきましたけども、止まってますね。これは睨み合いだな。で、南からも大軍が来てる。これやりづらいですね。これ足並み合わせて、これ陳龍攻めますね。なるほど、砦だな。うん、砦の構築だこれは。すごいな、5万ぐらいいますか。
8万ぐらいいますね。8万ですよ。そして義援が来ましたね。まずはこのままどうなる、どうなる、一騎打ちかけてくる、来ないやないか。あ、反骨陣食らってるぞ。誰だ、うわ、コメだ。反骨陣強えな。4000ぐらいいった。義援打ち果たさんって言ってる。コメの剣は義援、そして義援の剣は諸葛亮。お互いに嫌っている。諸葛亮補充が出なかったのが痛いですね、これは。おっと、一騎打ちだ。あ、劉備か。劉備が董卓にかけた。またハリボテ武力のくせに。やめとけやめとけ。82と80、これでよく仕掛けたな。荒っぽいな。いや、言ってることはすごいけど、やってることはチンピラ。まさに今物語っている。あちん。お、負け取るやないか。やっぱり負け取るやないか。さあ、これでタイぐらいだぞ。負け取る負け取る負け取るわ。ほんと弱い劉備。この劉備の士気減ったところは趙雲の鼓舞で賄う。えいけ、うん、3連携だ。なんか無駄に回復とか出ましたね。あー、で火だ。火は痛いな。で、そうそう義援と接しているのが劉禅。いけんのかい。頼むぞ劉禅。あ、劉禅三面ちゃんだ。いけんのかい。ご確認ください。これチャンスが3倍ってことですね。うん、諸葛亮防御高いんですけど、海遊の外周一色。あ、大丈夫か。まだ溜まってないですね。ギブの強だな。あとギブの強。うん、劉備がシフトできるかな。劉備が後ろに下がれれば待機大徳の範囲内。お、劉禅の統率上がる。お、僕を攻められてるな。また僕を攻めてきやがって、うん、しょうがないですね。あれちょっと出すか。まだ僕を帰ってない部隊が結構いるんで。格好圏撃破、ちょっとやばいですね。いや、ちょっとじゃなくやばいんですけど、まずちょっと先方放ちたいところ。うん、待機大徳か新三希望。もうね、海遊あたりは劉禅に接してないんで出しちゃってもいいんですよね。だから優先すべきはちょっと回復ですね。劉禅もだいぶ減ってるんで、こういう時に限って補充が出ない。さあ行け、待機大徳。連携は3、劉禅、趙雲、いいっすね。これ新三希望出せる。出しちゃいますか。劉禅治療自分にやってもいいんだけども。あ、でも負傷兵500しかいないですね。もう4000人ぐらい、4000もっとか、5000人ぐらいぶっ殺しちゃってるんですね、自分の部隊ので。諸葛亮の負傷兵400人。ただもう外周一色反骨陣が出ちゃうんで、これはね、もうさっき反骨陣一発、まあフルゲージなんでしょうけど、4000いきましたからね。砦背負って2300防御ですけど、さあどこまで耐えられるかっていうね。2発先方食らったら、あとギブの強出されるともうほぼ終わるっていうことで、審査希望いっちゃいましょう。やられたら元も子もない。これはもう義援にかけちゃいます。天員右近受けで一騎打ちお願いしますと言ったところ、さあいった。おっと、情けない2連鎖。情けない顔2連鎖だ。おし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 、うん、で何入れたんだろう。激励入れたかな。あ、劉禅激励自分に入れましたね。行軍991ですね。もう1000まで届いたら僕泣いちゃうかもしれないもん。成長著しすぎて泣いちゃうかもしれないですね。よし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 、あっちはもうあれだな、劉信趙雲が頑張ってますね。劉備の統率89、ファミスタ89、馬術戦撃破。お、捕まえましたね。よしよしよし、南は大丈夫ですね。南はいけてる。ただ投石台作ってるな。やばいやばい、投石台はやばいぞ。あ、なんかおじいちゃんがいっぱい来ましたね。劉禅も上がっていきますね。あ、一騎打ち来ないか。劉禅上がって48、劉禅48。劉禅諸葛亮補充入りましたね。諸葛亮大きいです。おっとっと、ゲーハゲーハ、そして右近を撃破ですね。そして捕らえる。右近はすぐ捕らえられるな。なんかそういうなんかあんのか。
で龍禅4面で囲まれた。これはちょっとひどい。もう一発ね出した方がいいかもしれないですね。新三希望ちょっとこれ強いですね。ちょっとまず新三希望入れちゃいます。いやこの2人1万8000はねちょっとやばいですね。曹操もやばいし、食らわせ、よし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 、シェイン三希望。これさあ入ってるか、曹操入んのがいいかと思って、さっきはまあ短いんでしょうね曹操ね。曹操の日数11日、短いな。義援は18、16、16日、うん、火竜なんかもっと長いもんね。ここでちょっと時間を稼ぎながら、うん、龍禅回復したけど8000か。で行軍戦いった、行軍戦いった、よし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 、さっき泣くっつったけど全然泣けねえやあーで巨長が来たぞ、あっちから巨長が来てる。龍神の統率上がっていく。おっと天意撃破だ、撃破しちゃったか、しかも取られた。さて牧羊ですけどもね、じっくりとですね平坦切れ狙っておりました。今切れましたね。さあチュンチュンタイムでございますね。どれを狙ったら一番面白いかな、高村さんの野郎かな、いけいけどんどん小池屋。さてさて状態異常がね解けたらかなりやばいですけどね、なんとか今のところなってますね。さあポジションチェンジ、ポジションチェンジ、うわ巨長が寄せてくる。これちょっと龍禅治療かな、もう1000人以上いると思いますんでね、知力依存。お三連携1300、結構回復しましたね。龍禅の統率ついに20になりましたね、すごい上がりますね。おっと吸収食らった、あおっとっと長英は倒しましたね、なんとか倒す。しかし龍禅がやばいぞ、龍禅の混乱解ける。ああ来た来た来た、やべえの食らった。大気大徳出しときましょう、諸葛亮だいぶね先方で削られましたね。さあいけ大気大徳、うん三連携ドカーン、お3000回復したぞ龍禅。龍禅の統率49、すごいクロマティ。お孫権を捕まえましたね、どうしようかな孫権。ただね別に孫権ね、あ三軍強化なんか持っちゃってすごいな。ただ登用はねすること多分ないですもんね。え初段高等のドラ怒らしちゃったよ。さあ誰がつくのね、誰がつくの、孫策なのね、あ孫策ですね。昭和王の時代やってくる。さあポジションチェンジ、ポジションチェンジで、あ龍神がやばいな、大丈夫かな。あと龍禅がきっちりね挟まれた位置に行きましたけど、一騎打ち発生するかどうか。うん来たぞ、あぶなんだまたまた地域かい、あやばいやばい龍神やばい、龍禅のトス21、龍禅が一番上がってんな最近ね、やっぱりな数値がもともと低いからですね。おっとコースを倒した、ついに龍禅コースを倒したぞ。あ董卓を撃破だ、あらららら、らおっと一騎打ちか、龍神かい。いやーこの息子はよくね一騎打ち入りますね。さあ行ってもらいましょうか、飛ぶかな、あ飛ばない、息子飛ばねえな。いややっぱ龍禅の息子だから飛ばねえな。おおお攻撃加えてる加えてる、4号面まで持ちましたね。うわわわわ強いな、巨長やっぱ強いな。武力上がっちゃう、あ上がっちゃいましたね63、それぐらい欲しいな。龍禅巨長に入って曹操は撃破、いやすごいですよ、無限に敵が湧いてきますよ、すごいすごい。おお3面で囲まれましたよ龍禅さん、3面囲まれいいんじゃないですか、そろそろ食らってもいいんじゃないですか。火竜を撃破、お火竜捕まえた、反骨陣からとやばいやばい龍禅やばい、まず大気大徳ですね、あぶねえ6000ぐらいあったのにもう1800しかねえ、すごい強い。さあ来た、うん、2連携3400回復、でもこれちょっと激励入れときましょう、行軍アップしとかないと、行軍アップ、うんで一騎打ちか、あ超運対強調かい、
まったもう、ここぞという時に出てくる。これはいい勝負だけども飛ばした。ああ負ける、シャシャリ出て負けるとか。起きたか、あー義援対ルービーかい。ルービー82、義援95、これは厳しいでしょう。んーバチコイ、これ勝ったらすごいよ。これ勝ったらハリボテ武力をね、私は撤回しますよ。うん無理だね。KO 負けやないか、ダメやないか。さあこれは激励かな、激励が必要ですね。まず激励していきましょう。さあこれで士気を上げたまえ。ルービーだけすごい兵数持ってるな、吸ったんでしょうねこれね。おっと4連携、これは大回復。うん大回復っつってもそんなに負傷兵いなかったですね。起きたか、ギエンタ、またルービーかい。同じの何回もやるんかい。これは飛ばそう、さすがに劉備といえど飛ばそう。また負けるんかい。義援狙ってんな、いややばかったね。いや式開けとかないと、これコブばっかり持っててよかったっすね。いやよかったのかこれ。劉戦の統率22、もう今回だけで4ぐらい上がりました。おっと来たか、また劉備かい。3連発かよ義援。3連発かい、そこじゃない、頼む、違う違う、3連敗かい、1回ぐらい勝て、武力上がれ、もうそれで上がらんのんかい。危ない危ないな、でもこれ士気がもうやばかった、壊滅寸前でしたね。さあ大気大徳、おい4連携バッチリ上がってくれ。よお士気だいぶ上がりましたね。ああもう大好き。ルビー大好き。おお行きましたね、義援対劉禅一歩で行きましたね。さあ来ました、今回も義援対劉禅という、なんともう武力は31、掛け布でございます。ここにおるぞ、言わんかい、ここにおるぞって言わんかい。これじゃ勝てねえ、飛ぶなよ飛ぶなよ、いいか飛ぶなよって、ほら振りじゃねえんだって、振りじゃないんだって、ほらもう全然ダメだったね今のね。まあ言っちゃっていいとこだったのね。さてさてこのままちょっと勝敗をね懲らしめましょうね。ただいま砦をね作りながら一騎打ちをね待ってますけど、おっと来たか、これ来たぞ、酵素対竜泉、これいけんじゃねえか、いやこれはあるぞ。あ最終回になりました、ありがとうございました。これはですね31対68、勝ると今までで一番差がない、37しかねえっつんだ。正々堂々参ります。いやいけるだろう、いけるだろう、もうトサカが緑になってもいけ、バチコイ、おしゃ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 し、あもう半分も減ってる、半分も減ってるよもう。3号回このチャンスを生かせなかったか、いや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 、お竜さん武力上がる19、ここは士気回復ですね。はい大徳単発、あでもすげえわ、3700も回復した。長子の統率上がる、あここ後ろね入られてますね、長英にね。そして包囲占領がかかって、これ結構ブクブクするかな、またねなんか牧羊に炎所がちょっかい入れてるんですが、ブクブクチュンチュンタイムですね。ご報告いたします。ほら酵素もう一丁来いや、もう一丁光明持っとるやんけ、もう一丁来いや。監視の統率上がっていく、29だってすごいな。諸葛亮の統率99、素晴らしい。すみません馬頭がですねまた攻めてきまして、捕まえちゃったので反射的に処断しちゃいました、すみません、バーン。すみません、録画してたんですが無反応でね、もう黙々とやっちゃいました、すみません。
おっとと、孫作を捕まえちゃいましたか。で、豪傑だから解放。郊外捕まえてきましたか。郊外か。いや、ないな。格尺ついてってもよかったんじゃないですか。いや、でもね、こんなね、ご老人をさ、追い先短いから初段。龍禅の統率51になりましたね。ついに一郎の背番号になりました。さあ連合解散ですね。ああダメか、構想倒しちゃいましたね。2回目はなかったか。やっぱ武力あればあるほどって感じですかね。どうなんでしょうね。次は勝敗ですね。もうここでですね、ガリッと削って黙らせましょうね。もう取っちゃったっていいんですよ。はい、そして本日の結果でございますね。統率64、ブロックは32まで来ました。64ですからね、あと6上がったら70ってことですよ。誰でも知ってるけども、これ来ましたね。もう本当のね、希代の名将への道をね、駆け上がっている龍禅ではございますが、今日もね、68コース惜しかったですね。まあ3号目でやられちゃいましたけど、もうぼちぼちいけるんじゃないかなっていう感じ。あと武力低い相手にね、龍禅がこちらから仕掛けられるかどうかっていうところが焦点ですね。それもどういうね、確率とかになってるのかわからないですけども、本日も最後までご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いいたします。